お待たせしました。これで、あと時刻を表示して、ちょっと待ってくださいね。ですよね。このぐらいかな。8時34分、9、10、11、12、13、14、15。見えるかな？ウェブカメラでこうだから、GoPro だとこれで。今日はあれ、2日3日分です。iPhone 5。猫、朝のマグロ食べてないです。なし、ヘッドセットなのでどうしようもないんですよ。てか、もともと聞かせようという気もないんですけどね。前はスピーカーで外でに鳴らしてる関係上、そうなってただけで。また4545の話か。ほんと飽きないよな。別に禁止とは言わんけど、あまりにも同じすぎてくる。ボットかって思いますよ。ん？何って言ってたかに終わった。昨日の朝は OK と言ったのかに。ああ、よっと。トマトうまかったです。あれ、塩麹の、チューブの塩麹つけてもらったんですよ。うまかった。そう、もう、ちょっと待ってください。これで、一通りも準備大丈夫かな。あとウェブカメラの設定がより良いなってるな。よかった、気がついて。そう、とてもいい天気です。早速暑いです。おはようございます。朝日が見えてないです。バッチリ寝てました。私、朝はだいたい早起きできないんですよね。キャンプ場紹介も。船虫は、ちょっと待ってください。角度はこんな感じか。これで向いて、もうちょい下か。こんなもんか。そうそう、車で。で、寝るのはバッチリ寝られました。秋には涼しく。スライドバー？キーボードの上？スライドバー。いや、特についてないですけどね。何がそう見えたのかな。ちょっと待ってください。これで、野辺地。明日以降、なんか出ました。ここで出ました。明日以降が天気良くないんですよね、また。どうしようかってとこですね。脚力は、いや、疲れますよ。ここが大間崎キャンプサイ、あ、テントサイトかってとこです。あ、昆布干してる。パンチョ一等ね、パンチョ一等ね。誰？で、あっちがウォシュレットもあるトイレ。で、朝やっぱり口コミ情報に書いてあった通り、地元の方がゴミ拾いされてました。ほんと申し訳ないよな。で、やっぱり夏の繁忙期にはゴミ捨てていく、足の小指を一生ぶつけ続けてほしいような人たちがいるそうです。で、私は昨日のゴミはここに今くっついてます。昨日買ったスーパーのファミリーマートを砂糖で。あ、月曜だけ？そう、なんですか？あ、キャンピングカー。そう、キャンプ場のくせにウォシュレット。なんか擦れてるな。何かが擦れてる。なんだ？ああ、ブルーシートか。どこら辺が、ちょい待ち、ちょい待ち。これで防げるか？ああ、ダメだ。このブルーシートテント持参でです。ブルーシートですね。ああ、ちょっと待って。ブルーシートテントの下の、キャリアの天板のところに置いてたら、下に、キャリアとのクリ、キャリアとホイールのクリアランスが少なすぎるせいで、ホイールに擦れてた。そうか、こんなことも起こるんだな。まあ、別に大して、すごいテコにはならないですけど、ロシアに。よし。まずはじゃあ、大間崎から見ていきましょうかね。ふう、お世話になった、ここです。で、あと向こうの方で、今人が歩いてますけど、あの辺りでさっきマグロの、あ、今ここまで出してなかったです。さっきまでマグロの身を積んだトラックがやってきて、で、あっちの方の民宿とか人が走ってきて、で、なんか専用のトレイみたいなのに、何キロか、5、6キロあるのかな、
のでっかい切り身を積んで、ダーッと走って、多分自分家の冷蔵庫でしょうね、宿の冷蔵庫の方に走って持って帰ってました。走れ走れって言われてましたね。ただ今そこでライダーの人が聞いてたんですけど、今日取れたマグロじゃなくて、氷水に3日ぐらいつけないと臭くて食べられないって言ってましたね。この辺り宿多いです、かなり。鮮度の後ですね、カラスとカメムシがうじゃうじゃやってきてるんですよ。一瞬でも目離したら多分持ってかれるな。持ってかれるっていうか、くわえていくのは無理にしても突かれるな。あ、で、カモメとカラスが朝から戦ってるんですよ、あの辺り。熟成になるのかな。というのを今、目の前で見てました。作って中断らしいですね。で、これが超立派な炊事塔。本当になんか台所みたいな感じでしたね。船虫も一匹もいなかった。刺されてる方は分かんないから、指さすと相当失礼なもんですかね、あの距離で。ダメかな。人の顔が分からないくらいだからいいかなと思ったんですけどね。じゃあここはちらっと見ていくだけにしましょうか。昆布これから干すとこですね。いてててててて。この石が敷いてあるところに、いいか、そうなんですよ。ここは意外と市街地。ロケーション、キャンプ場ですか。あれ、昆布です。昆布を一斉に干して、よいしょ。刺されても視聴者、そういう意味ですか。そうか、カメラから見て分かるように、指さそう、そうかな、そうですかね。じゃあとりあえず朝のオオマサギ見てから行きましょうかね。朝早いな、こんな辺りの店。ジュース、指さすですかね。30度、気温結構高いみたいですね、今日は。あと昨日ですね、キャンプ場のとこでに着いたときに、オートバイのお父さんがいたんですけどね、その人と話をして、で話をしてるんだけど、その人は全然 テント立てる気配がないから、ここでテント張られるんじゃないんですかって聞いたら、家にテント本体だけ忘れてきたって言ってました。なので、テント本体だけ忘れてきたんで、この辺りを一通りぐるっと回って、この中で寝たって言ったかな、いや、この下で寝たのかな。多分この辺りでお父さんは寝てたはずだ。配信中と、もうそれはもちろん、相手が知らない状態で、バカにされてるような状態とかは絶対避けたいと思ってます。うっかりすぎる。 で、これが上ですか、ありがとうございます。よっと、そう、重要なもの。ライブカメラ、ライブカメラは、ガラス張りはあっちの方なのかな。テント落とした人よりも、いや、落とした方はなくしてるからちょっと。で、よいしょ。じゃあ、とりあえず、大間崎の火を入れた自転車写真でも撮っとくか。うわ、典型的。そうそう、一本釣りらしいですね。一本釣りたら最後に手で引っ張ってあげるからなんですかね。わあ、看板入れた自転車写真とか久しぶりに撮ったな。マグロと、撮ったん、あれですよね、あの島。あれ、弁天島って言って、灯台があるんですけど、あそこに渡ってくれっていうリクエストが昨日やたらあったんですけどね。同じ人かもしらんけど。ベタですね。向こうに北海道の、あれ、向こうに見えてるのは全部北海道だと思います。よ、北海道があっちで、あれ、あ、あれ、ちょっと待ってよ、太陽が今こっちにあるんだから、これでこうで、こっちが北だよな、合ってるよな。で、カツオの、
そう、カメラでは見えないかな。あ、海綺麗ですね。モンサンミシェル、あれのことですか。えらい低いモンサンミシェルだな。平たいですね。おお、向こうにももう一つ島があるな。あ、こんにちは。あ、これは生放送しながらやってるんですよ。ええ、で今イヤホンでいろんな人と話をしてるとこなんですよ。誰と喋ってるんだろうと思われたって、もろに言われた。空気澄んでますね、結構。独り言と思われました。一応パノラマ用に写真撮ってみるけど、パノラマ繋がらないだろうな、これ。どうかな、今の人顔は分かんないぐらいでしたよね、多分。ですよね、違うかな。ダーン。画質、あ、そうですか。同時キャラって何ですか。シムルタナスキャラクターですか。今日慰めてもらえますか。まあまあ気にするな。ドントマインド、略してドンマイ。おいでください。呼ばない。同時キャラってなんだ。その影が怪しくて、しかも一人で喋ってるから。本当に朝からやってるんですね、この辺り。まだ8時ですよ。まあ8時半か。で、今日恐山に 登る脚力が残ってるのかどうか。うん、今スピーカーで流してないので、独り言です。何か、誰と喋ってるのかと思ったって言われました。 ドカベンが元ネタなんですかね。あ、そう、自転車は特にそうですよね。あ、1週間まじなわれない。おお。干物。恐山はまあ見ていくだけですけどね。恐山に入って、また外輪山越えて、山越えて、むつ市っていうこの辺りの交通の要衝に向かいます。恐山、あ、 GPS 録大丈夫です。ありがとうございます。あ、電話。そうですね、生放送じゃ分かんないよな。ん、地震が。飲み物どうするかな。コンビニとかあるかな、こっちの方は。うん、いや、150は今日のルートじゃないです。今日中のルートじゃないです。あっちの池、イタコは今やってないですよ。お盆の時期しかやってないらしいです。やるというか、活動 あ、今日電波調べてないです。今食べたいものは桃。あ、ファミリーマートはそうですね。うーん、ファミリーマートは、そう、6つで宿を取る予定です。B&B があるんで。ファミリーマート取ってたら、こっち側の海岸線沿えないな。うん。ゴミ捨てにファミリーマートまで行くかな。ただ、ファミリーマートにそのゴミ箱があるかどうかと、今の時間は空いてないだろうっていうのがあって。道の駅とかあったらそこで捨てさせてもらってもいいけど、何か買い物しなきゃですよね。道の駅とかあるかな。あ、そうそう、浜ナストラインです。ファミリーマートっていう名前のスーパーでした。ん？よし、ちょっと待った。道の駅と、ゴミ捨てるためにそこまで道を、ああ、結構先だな。いや、先どころじゃないや。コンビニでもいいですね。とりあえず買い物すれば
なんか100円とかで買い物でゴミをバッと捨てるのもあれだけど。ああ、そう、観光してるよ。私の足じゃないですね。なんて、ポイズン。やっぱりポイズンか。ポイズンの元ネタ知らなくて、それを使ったネタ動画だけ知ってる。移動販売車、いや、この辺りはもうまだというか、結構大間崎周辺市街地でしたね。宿がたくさんあって、店も多くて。あ、最初の会話線、ここから先か。恐山ですね、そもそも毒ですね。そもそも、今日はバッテリーがあんまりないです。昨日使い切っちゃって、パソコンの方のバッテリーの分は、4メモリ、3メモリだったから、どのぐらい持つかな。多分2、3時間で拡張バッテリーが切れて、で、本体でもう2時間ぐらい。2時間もないかな。なので、少なくとも恐山に登るところはもう配信も録画もせずに登ってしまって、で、恐山に着いたところで放送録画再開したいと思います。令状なんですかね。温泉で、あ、ありますね。ただ恐山の後に湖ありますよね。そこからむつ市に降りるときにも200メートルの峠があります。150だったかな。まあそんぐらいだったらお風呂入った後でも大丈夫かな。そう、母のところは一番なんか映像的にも内容的にも厳しいところなんで、そこで節電しときたいと思います。バッテリー温存したいと思います。ただ、こっからその上りの入り口まで行くのにもぶっ続けて舗装していいもんかどうか。まあ拡張バッテリー切れたらそこまでしときましょうか。何かを背負って、逆に背負って登るよりはいいじゃないですか。充電、レイン並みでレイ波か。ああ、そばさんいらっしゃいませ。暑くなるな。マクドナルドですか。マックはですね、昨日どこだったっけ、どっかでマクド、そうそう、山道走ってる時だ、昨日。マクドナルドのシェイクというか、ドリンクのゴミが捨ててあって、なんでこんなとこにマクドナルドのゴミが捨ててあるんだと思いました。わざわざこんなとこまで来て捨てるかと。まあ、捨てに来たわけじゃないにしても。どんだけの広い範囲にゴミ撒き散らしてるんだろうと思いました。1万2000円高い。マグロ。そう、それさ、青森の右上の半島です。丸見え、私丸見えは割と平気。電波よかった。それ、お、マグロナルドって誰がうまいこと。ちょっと待ってください、これ左に行ったらマクドナルドのというか、まあ、逆側ですよね。マクドナルドかというよりは、これ左が行けますよね。そう、足の小指ぶつけるがいいさ。ちょっと待ってください。トラックマネージャーで、マップ上に表示。よし、出た。予定ルートじゃないけど、こっちが行こう。昔。でも本当に超こんな感じですよね。そう。外道テルミなんとかって、テルミってテルミみたいだな。昇進か。ウニですか。ウニは取ってるの見たことないな。でも私もマックはしょっちゅう行ってます。今マックが無料券出してんのか。でもノーマルバーガーですよね。
無料検定。よっ。登りがどうかな、今日は。今日はその登りの入り口のところに行くまでに80メートルぐらいの丘を越えて、それが峠の名前ついてるんですけど、そこで今日の足の具合がわかる。郵便ポスト。ああ、ノーマルバーガーでしょ。わあ、世代は60、70代。おう。だあ。スタ。ああ、延長忘れてた。延長忘れてた。延長ボタンを忘れてました。ありがとうございます。で、いっぺんリロードすれば、私の方でリロードすれば、どこに向かってるんだ。抜けられるはず。抜けられなかったら時間のロス。よいしょ。定年で、多分そうじゃないですか。そんな感じでしたよ。ああ、70代ぐらいかな。自動無料延長オン。もう手動でとりあえず、延長しましたね。じゃあ、ここで私が再接続すればいいんだ。放送は切れないですけど、私コメント聞こえなくなります。ちょっと待ちよう。荷物がびちゃびちゃですね。この間、脇の沢ユースのペアレントさんに教えてもらった林道を走った時に、下りがダートだったんですけど、すごい泥だらけになりました。後でキャリア見たら、なんか泥が積もってましたよ。キャリアに横向き、後ろから前方向に向かって。よし、これで延長作業、延長失敗作業はないはず。よし、じゃあ行きましょうかね。六ヶ所村までは全然着きません。オルトリーブ、そうですね。ただ私が買ったこの表面布地に見えるタイプのオルトリーブの防水バッグは、その薄い布地部分に泥とか水がくっついてしまって、表面をざっと手で払えばいいだけっていうレベルじゃないです。だから素材としてはツルツルテカテカの方の、日本でも売ってるやつの方が良さそうです。カメレオンってまあ大丈夫ですよね。って本当に大丈夫かな。細々荷物のそれもありますね。おお、舗装になりましたよ。ん、防水スプレーは使ったことないな。雨がっぱとかに結構拭いた方がいいらしいんですけどね。わ、でもゴアテックスに使ったらなんか水蒸気を通すという性質がなくなるんじゃないかな。スピーカー、いや、スピーカー内蔵してないです。それはマロさんの話ですね。それがしさんの。ふつふつか、電波はないか、こっち。路面がキラキラしてる。撥水、なるほど。それやってみようかな。見つけます、ね、いや、地図載ってます、これ。国土地理院の方には道載ってました。滑らかですか。ただ回線細くなってくると滑らかに見えてもすごいラグが出ますね。 FMLはちょっと暑い。私です。グルーガン、私はグルーガンで、洗濯岩、鹿児島で、じゃあ宮崎か。あれはん、何が高くない。ゴアテックスの製品かな。高い。着替え予備を2日分です。下着は2日分。ジャージとかズボンは1日分で、ズボンは実はヤグと外走る用の2着しかないけど、ユニクロのペナペナのやつ。だから今ズボンに関しては着替えてなくないので、昨日たっぷり流した汗を吸い込んだままの状態です。左の風景、ちょっと下がガタガタなんであんまり横向いてなかったですね。
性能。私はゴアテックスしか使ったことがないブルジョアジーなので、あ、でもこの間100均のズボンは使ったことあるな、雨具ズボンは。あ、あ、こっち入っちゃダメか。さっきのとこで、この先道つながってないですね。よっ。ブルジョアジー。ん？破れた。ゴアテックスが。じゃなくて別の試したって話なのかな。天が。暴れん坊天が。プロレタリアート。この道で、あの一般道に戻れるはずです。天気いいですね。今日は雲がほとんど、水平線近くにあるけど海にはあんまりないな。そう、破れて尻が真っ二つでしたね。あ、雨がっぱでした。やっとね、湿度はそんなに低くはないかな。そう、誰でも、尻は誰でも真っ二つ。やった、クロスバイクです。頭の中、さっきあのネタを言った、あのゲームのあのテングリラっていうテクノな曲が流れてます。普通にテングリラでニコ動で検索すると曲出てきますから。テングリラ、今大間崎のあたりです。サザン、趣味は人それぞれだから言い悪いはないと思うな。人様に迷惑かけるならともかく、カチカチはどっか、シャングリラじゃなくてそれをもじったテングリラです。はあ、結構な檻じゃないんですけどね。はあ、水まだない。やっぱ自転車重たいのもあるな。昨日自転車の荷物外して温泉に行ったらやっぱり軽かったので、はあ、今立ちこぎ中です。変な水筒、水筒なんか旅行中たくさんもらうんですけど、あ、でも確かにあの考え方が違いすぎるから、やり取りしたら絶対何か衝突が起きそうだなっていう場合は、キャンプ場他にもお客さんいました。あの時はやり取りしてない、あの返事してないですね。上り坂は数えられない。カメレオンって3です。その考え方、みんなに迎合してどうしろっていうわけじゃないけど、あ、イノシシカレーのあれ、炒めパスタのイノシシカレーがけは予想外にうまかったです。パスタ炒めるといいな。カメレオンテはイタリア語だとカメレオンがカメレオンテなんじゃなかったっけ。甘い。延長詐欺は防ぐ手段を見つけたような気がします。霜降ろっていうのが確かこの間コメントで、井上康が泊まった温泉だったっけなんですけど、残り16キロだから私のお尻は届いてなかったですね。やばい、飲み物補給してくるべきだった。
海沿いだから店ぐらいあるだろうと思ったらないな。ツール再起動、うん、それは再接続を含むからですね。指輪は持ってないです。あ、リストランテ、そうかも。椅子のダンサー、ダンサー 6% くらいですかね、今のところは。そんなきつくなかったです。勾配は私がきついだけ。恐れ山登るのどんだけ時間かかるかな。気配ないですね。自販機ないですね。昨日本当に山道走ってる時は、あ、地図と、あの地図とコメントは、あのブラ、HTML の JavaScript で、放送は、で、あの、とりあえず今のこの枠は外部バッテリーが切れるまで、多分1、2時、2時間ぐらいかな。で、あの地図とコメントは、あの JavaScript で、あの GPS ログとコメントデータを全部 HTML のファイルの中に書いて、それを JavaScript で流してます。で、実時間の5倍速で流したものをデスクトップ録画ツールで録画して、で合成するときは5倍スローにして重ねてます。あれもっと一般的に誰でも使えるような仕組みにできたら使ってくれる人いそうなんですけど、今のところ手作業で書いてるんで、そういうものです。同期、そう、あの JavaScript の方は時刻はずれないので、 GoPro とよくわからんが、動画編集は割とめんどくさいですね。あと音を別に録音しててもパソコンの方で録音するとなんか実時間とずれてくるんで、だいたい2時間で 1,2 秒ずれてくる。ん？コメは5秒くらい？ん？ 5 秒くらい？うん、やっぱ人儲けできないと思うな。本当にそのあ、鳩を出すことだって、鳩むる。42、今の下りそんぐらい出たかな。ん、メドナってことは下ってる。こっからしばらくは減ったんかな。あ、番屋ってさっきもあったな。番屋っていうのは千葉の方にもありますね。金谷港から南下したあたりに。延長はんしますかって、なぜ今のタイミングで。自販機あるな。してない時の GoPro 動画はちょっとだけかな。動画編集面倒です。速いマシンが欲しいです。でも速いマシンにすると電力食いそうだけどな。おお、この後もったいないな、この景色。 GoPro の録画はなんでずれるんですかね、本当に。見えない。GoPro が録画できてるか見えない。よっと。記録価値、ある程度はそういうのあると思うんですよね。ディレクター。あとあのコメントと地図がないバージョンも同時にアップしておいた方がいいのかなとかちょっと思ってるんですよね。映像データとして純粋に。ああ、飛ぶと DVD だとあの時間数は入らないんですよ。ブルーレイでかなり画質落としてって感じかな。うん、オープンウェブ、いや、オープンウェブというか JavaScript は単なる個人の趣味です。 iPhone5 の、あー、そうか、そういう話もあったな。
すすめの動画。なんとで自分が経験したことがそのままプレイバックされるわけですからね。あ、今ここダメですか。ダンス三層踊りか。あ、姉ちゃんの本当にですね、山の中昨日アップダウンのとこばっかり走ってた時には自販機が高級デザート販売機に見えました。で、昨日仏ヶ浦のに歩いて下るところのその下り口のところに自販機があったんで、やったーと思ってお金入れたらストンストンってお金が出てきて、電源入ってるのに全部販売停止してました。販売中止中でした。ここだけ波があるな。あ、うん、回線だと、うん、ユースが1個落とすというのはどれの話だ。料理配信は確かコメント聞こえなかったんで分かりませんでした。何か問題起きましたかね。ただ煽られるだけだったらいいんですけど、たまにそれじゃあ地元の人に迷惑かかるだろうとか言われてる意見もあるので、私が気づいてないところ、もしなんかそういう話があったら教えてほしいです。 DVD ブルーレイじゃないとあの時間数は収まらないっていうか、そもそも作品にするんだったらちゃんと編集して1日分10時間アップするんじゃなくて1日分30分とかにしなきゃダメですね。あ、スライドショーどうしようかな、うん、というのもあったっていうのは何が。そうだ、とタイムシフトのダウンロードしとかなきゃな。そう、高級デザート販売機に見えます、自販機が。うどん自販機か。ドジ？あ、ディシェK2 さん家だった時か、当時肉茶さんの。あ、本当に昆布多いな、この辺り。大間昆布っていうのもあるんですかね。うん、ん？金詰まってると、あ、料理配信ニュー放送が、あ、でも本当になんか荒れてたのは煽りで荒れてたんだったらいいんですけどね。煽りじゃなくて、あれ切れた、うん、どっか日陰で作業できるところ、日陰。あれ？再接続になんでだ？なんだ今の？どうだろう、今一瞬ログアウトした後すぐに再接続自動でやったんですけど、初めてだなこのパターン。個人的に単に映像データが入ったブルーレイとかだったら出せますけどね。自販機動画、ちょっと待った、今これ音声言ってますか。今途中切れましたよ、本当に。回線が切れました。よっ、これやろう。すごい痛い。よいしょ。ああ、当然 FM エリア止まってるよな。どうだ、あー、くそー、もう FM リーガー、カップヌードル、よいしょ。通常配信です。
エフェメリアもダメになりました。エフェメリアもダメです。上り速度も出てないな。移動しますか。コメントで通常配信に、あれ、通常配信に しましたと。わあ、上り速度もゼロ。外国コイン。それがよくわかんないんですよね。なので、こっからは通常配信です。枠取り直したらなぜか FMLE はちゃんとつながって、この枠だと PC 再起動してもダメなんですよね。よくわかりません。声、電波悪くなってるみたいです。今沿岸、そうですね、大間崎から東の岸を通って、水触りに、水を触りにって何でしょうかね。こんにちは。今追い抜いた人のことですか。仲間じゃないとは思うけど、人類みんな兄弟。あいつ来ました。あれ商店かな、そこから。あそこに酒タバコって書いてあるけど、左側にも酒店あるな。コンビニエンスと書いてある。コンビニエンスショップ。声をかけて。そうですか。いや、今の、こんにちはっていうのは、こっちをじっと見られてたので。どうなんでしょうね。予約じゃない時にも確かなって言ってたと思うけどな。こんなとこに干してある。じゃあ、ちょっと麦茶かなんか探してきます。チューコイン。よいしょ。じゃあちょっと買い物してきますね。お給食も買ってくるかな。昼飯の材料はあるので。じゃあちょっと行ってきます。弁当は、ちょっと今日昼は自炊して消費しなきゃいけない食材があるんで、ポークビッツとか。ちょっと行ってきます。薬。行きます。
これは何？おはようございます。あれなんて言ってるんですかね。あのいや車乗ってる人が喋ってましたけど、なんとかかんとかなんとか円って言ってるように聞こえたから、売りも売ってるんじゃないんですかね。誰か分かった人いますか、今なんて言ってたか。なんだろう、移動販売っぽいけど何も書いてないし、車になんて言ってたんだ今ので。買ってきたのは16茶の増量ボトル。あー、ぜひが北海道には今回ちょっと行けないです。よいしょ。とりあえず16茶買ってきましたんで、保温ボトルに詰め替えます。600ml ボトルなんで入りきらないですね。いや、棒取りでも何でもなさそうでした。あ、変な車。1000円。私はなんか1200円っていうふうに、あ、自転車乗りだ、青い自転車だ。今日あの久しぶりに見たの自転車乗り。あれ歌流れてますね。確かに福岡、私実家福岡ですけど、コーヒーっぽい。あー、ちょっとわかんないですね。こいつはちょっと FMAD が使えなくなっちゃったんで、ちょっとすみません、この画質で行かざるを得ないです。なんか私の配信は、うあ、いかん。これじゃゴミが落ちる。あ、落ちた。よし、コンビニじゃなくてゴミ箱もなかったので、そう、私も盆踊りともちょっと似てる感じだったかな。うん、カップホルダー、いや、なので、いや、捨てるとこないんですよ。ホルダーだとダメなの。マグロ温度なので、今のホームボトルに、サーモスのホームボトルに詰め替えました。あ、おはようございます。今日もいい天気です。一応大間のあたり明日天気悪いっていう方だったんですけど、明日大丈夫なんですかね。サファリパーク、今見えました。猛獣の中をバスでなんとかって書いてありましたよ。猛獣の体内かと。うん、あ、そう、メットです、メットカメラです。うん、夜、いや、降ってないです。今日はむつ市の B&B を狙ってます。まだ電話してないけど、ベッド&ブレックファースト、つまり寝床と朝ごはんだけの宿です。確かそれで3000円台じゃなかったかな。だいたい B&B やってるところはペンション風なんですよね。あ、そう、夕食なしです。今日はむつ市まで。え、 B&B なんて。あ、まただ。あ、 B&B 最近ですかね。また大間原子力建設所の交通監視所だ。工事車両マナーチェック中。ちょっと待った、工事車両マナーをチェックするためにこれまで見た中です、三つ、ああいう友人の詰め所を立ててるんですか。それはなんか違うよな。え、あんなものすごい人件費かけてマナーチェックとかしませんよね。あれは何ですか一体。 S18 っていうのもよくわかんない。六三つ、なんかおかしくないですか、あのマナーチェックのためだけの監視所っていうのは。それとマナーチェックっていうのは一業務なのであって、もっとなんか重要な使命があるんですかね。なんだろうな。
上、景色良くなったけど画質良くないんですよね、確か放送は。どの車計測したり、でもあんなにいくつもその人を置いてやったりするもんですか。河内町、本先ですかね。常駐、なんかそんな感じですね。何なんだろう。関西の唯一。あと同じとこに固定してたら、工事車両の方だってそこだけ気をつけますよね。せめてあの監視所が移動できるようにしとかないと。いや、税金なんですかね。すべて消される。良いマナー。海峡マップ、いや、モアイじゃなくて、なんかねじれた風に彫刻してある木なのかな。これ本当の木製。木製だ、本当に。フレームが。にしてもな、なんか、じゃあその駆除しすぎることが問題なのか。むすしから、むすしの近くなんですね。ドリルっぽい。向こうなんか完全ドリルだ。というふうに削ってある木なんですよ。原発？お尻は今のところまだ大丈夫ですね。モアイもどき。コムドモニュメント、本当にそうかもしれない。よっと。モアイじゃなくて、ただねじれてるだけです。ジェイソン。モアイの階層の、そうですね、本当にそうかもしれない。青森ヒバ、そういえば昨日道の駅で買ってきたお給食で食べたどら焼きはヒバ粉入りでした。木の、おがくずが入ったどら焼きって言ったら言い方よくないな。なんとかいけって。鉄の芸術？限界、ノーコメン。海に浸からない。平均20キロないぐらいで走行です。いや、平均だったら10キロだ。オガクズはカブトムシとかよく食べてますよ。みかん箱。オガクズ。オガクズの山とか、昔子供の頃、近くにあれ製材所かなんかなのかな、オガクズの山があったんですけど、そこからカブトムシがうじゃうじゃ湧き出てきてました。カブトムシを一匹一匹捕まえるっていうやり方じゃなくて、かき集めて逃げるやつをこう手で落としながら。野良猫、あったかいのか。で、カブトムシのまだ黒くなってないやつをベニカブトとか言ってましたね。繊維質ですね。ていうか繊維しかない。ムツの資料館は、あのムツか、ムツ氏のムツって。いや、ムツのムツがじゃないけど、ムツ氏のムツとあのムツか。なるほど。ただ資料館関係はですね、放送しながら入れないんで、あんまり寄らないです。人間はでしたっけ、セルロース。恐山に登りたいですが、足がどうなるか。5ミリ。ネルドさん、辛辣ですよね、辛辣。辛辣気分でツイート見てない。よくダメですか。ちょっと日陰見つけたらそこでチェックします。清志郎師匠、かなり
勾配きついとこ結構あるみたいですね。そんなもんです。それか尻屋崎にまっすぐ行くという手もあるんですよね。だったらアップダウンそんなになくて距離の6、70キロぐらい。ただ恐れ山は今日行くルートで行かないとどうもなんか後でちょっと来るっていうのは難しそう。峠、冷水峠って6つとの間の峠ですかね。あそこかなり急勾配ですね。アベレージ 10% 以上だった。うん、あなたじゃないからね。恐れ山までまだ45キロあるな。あ、尻屋崎神立場ですよね。それちょっと見ようかなと思って、今カンドムシ、うん、今どの辺かっていうとワイドの木のあたり、うん、無理距離、痩せてないと思う。え、神立ち目っていうんですか、あれは。神立て場じゃなくて、ん、え、普通、ん、自転車で差がきついですね、あそこは。清水峠、ミヤマクワガタかっこいいですよね。ミヤマクワガタ、あの無駄なフォルム、なんであんなにあちこち出っ張ってんだろう、ミヤマクワガタ。なんかあの飾りみたいな出っ張りが多いですよね。コンビニないですね。奥薬、野源温泉でしたっけ、あれは。あそこは今やってると思いますよ。今日も朝朝ごはんの時に会ったご夫婦が話してたし、奥野源。野源キャンプ場はなんかすごく良かったっていう情報を昔見た覚えがあるんですよね。あ、神立ち目なんですか。寒さに強い馬みたいな感じだったっけ。あ、平田がっしりしたやつですね。ん、カッパのなんて、うわ、お、これ商店、民家にしか見えん。平田、なんか薄べったいやつですね、名前の通り。野源ですよね。薬の研究の件で。生かじり、え、何が。平田、あ、そうでしたっけ。神社、あれあれぶつかると痛いでしょ、かなり。ナマコ、あ、私はナマコは食わず嫌いだな今のところ。うん、ん、でも、いや、辰岬は行ってきました。あ、まただ、また工事車両マナーチェック中の詰め所だ。で、何かおばちゃんが書き物してますね。オートバイ、あ、刺さる、貫通した、よくないな。ちょっとさっきからずっと弱い向かい風です。あの基準室の角は刺さりますよね、普通に強く押し付けたら。
まあ虫の方もただじゃ済まないけど、それは。初見屋さんいらっしゃいませ。いたこじゃありません。アブあっ、電車速度こんな悪い。これで見たのは4箇所目です。虫を紙切りで作ったな。混浴？混浴？酒のつまみ もう飲んでんのか。いや、あれ税金ですかね。少なくとも直接税金は使ってないと思うけどな。電力、ああ、なるほど。岬の風力発電は、あれ？見たことは見たけど、なんかそんなに目立つ場所にありましたっけ？どちらかというと私は函館じゃなくて、函館の西の方のあれ、何町だったっけ？昭和町じゃなくて、なんとか町っていう、他にもありそうな名前の町があって、そこの民宿の窓から龍飛岬見えてました。そしたらなんか崖の上にいっぱい風力発電が回ってるんですよね。そう、そういうイメージあります。猪苗代湖、あんなとこにある？知らなかった。電力が、ご覧あれは、マナーもそうですね。車に、今なんかは相当避けてもらってます。何が採算？風力発電？ぬぬびきさん、あ、そう、昔からありましたか、それは。北海道の方なんか風力発電は電力余ってるらしいですね。ツイッター一覧リスト。今、三軍リストしか運用しておりません。あんまりなんかたくさんレベル作るのめんどくさくなった。なので、しょっちゅう見る人たちのリストと、あとオールリストしかないです。雑談はないですけど、旅行行った後にこの写真を使ってスライドショーしながら起きたことをしゃべるっていうのをやってます。まあ1軍から3軍まで、何が、効率、どうだろう。水力とか無駄なさそうに見えるけど、どうなのかな。iPhone 予約、iPhone 話題はしばらく続きますね。タオルリスト、スライドしてありがとうございます。あれもその自転車旅行の楽しさを感染させる手段の一つです。一応この車載というのとは別に、景観、振り返りは旅行、自転車旅行に関することですよ、一応。店台、今ここは、そう、チェックしましょうかね、お茶飲みがてら。ちょっと日陰を探してるの忘れてたな。ここはまだ足りない。2005年、じゃあ私が行った後だ。変電機、オロンラインのは、なんだっけ、あそこの風力発電の名前は、なんて名前だったかな。なんかアイヌの言葉の名前がついてますよね、風力発電の基地の名前。そうだ、なんだっけ、録画、そうだ、オトン類風力発電だ、オトン類、確かそういう名前でした。iPhone、確かに、
なすなさ、寒冷な地域との間の温度差を直結できればいいんですけどね。あと今年の東北と北海道は暑いらしいですね。東北が暑いっていうのは地元の人がよく言ってました。ホトン類ですよね、ですよね。あそこホロノベ町なのか、ホロノベ。あ、お客さんいらっしゃいませ。今本州最北端から南下してます。いや、暑い、日陰ないな。 あそうそう、ダム用水、今日は結構暑いです。うん、あ、それ以上、まあでも関東で走るに比べりゃだいぶ涼しいですよ。空気受けてるだけで涼しい。夜は今日はまあ宿配信で10時ぐらいですかね。宿は B&B のつもりなんで、相部屋で人がいたらできないかも。ん？電池？あ、iPhone の？あ、八戸からありがとうございます。私は今クロスバイクに乗ってます。ビアンキのカメレオンテ3っていうクロスバイクで、定価8万4000円です。あと色は黒いです。コンポはマウンテンバイク系のアリビオです。昨日泊まってたのはあのテントサイトで無料のキャンプ場です。ん、少し電池、8万、 B&B あります。あの数は少ないですけどね。まあ、 あの素泊まり民宿みたいな。クロスバイクのクロスは何だろうな、クロスレシオのクロス的な意味なのかな。マウンテンバイクとロードバイクの間みたいなイメージですけどね。マウンテンバイクともロードバイクともどっちつかずの自転車。B&B、 ソロも、いや、マウンテンバイクも全部行けますけどね。ロードバイクはダートは厳しい。ちょっと半端、私は、あ、三崎さんかな、いらっしゃいませ。立ちつかず。クロスバイク買ったのは、まあ、マウンテンバイクより多少軽いっていうのはあるんですけど、今クロスバイク の、 あの周辺パーツとか、周辺のパーツ類のが充実しているので、昔に比べるとどちらかっていうとマウンテンバイクの方が今は選択肢は少ないんじゃないかな。私が最初に買った頃、10年以上前はマウンテンバイクがメインで、クロスバイクは、私は最初クロスバイク買いたかったんですけど、あのキャリアとか、その時だと確か前かごつけたんですよね、パパチャリとして。で、それでマウンテンバイクしか、その時は候補がなかったんです。ああ、ツーナイナー今多いですね。今マウンテンバイクで買おうとすると、そのクロスバイク寄りのマウンテンバイクだとツーナイナーになりますね。あとはもうダウンヒルとか方向になってしまう。26、え、ホイールがクローズるところは、このゆとりの駐車帯で今ここチェックとお茶飲み。さすが、お、ツーリストだ。しかもあれ見ると私のバッグと同じバッグだ。てか日陰がない。漫画カメラ、
あ、こんにちは。ちょっと待ってくださいね。今の若いな、高校生か大学生か。あ、マンガカメラ、よっと。今ここチェック。よいしょ。向こうに私と同じオルトリーブのバッグ積んでるロードバイクの人いますね。で、まあこうするかこうするかこうするかかな。いや、今のスピードじゃこの通常配信は伝わらないか。今ここはこれ GPS が今動いてないんじゃないかな。例によって GPS が現在地をつかみきれてないんでは。しっかりした大学生で、ちょっとお茶飲んで、放送してなかったらもうちょっと話しかけたかったけどな。片手で隠しながらっていうのがなかなかきつい。北海道はツーリングやってる人はもう気合入れてみんなツーリングしてるから、たまに釧路28度、道東で28度異常だな。よっと。おお、じゃあ私は青森県を10日の休み取って回ってます。バッグがあれだ、防水バッグですね。オルトリーバー安定です。え、高校生ですか、大学生です大か。学生あ、大学生です。で、何日ぐらい回ってるんですか。もう1ヶ月ぐらいですか1ね。ヶ月。え、で、どういうふうに回りながら。鹿児島から鹿児島から1ヶ月でこっちに。ゆっくりゆっだくらりだらで、と。ゆっくりで1ヶ月で来れるんでしたっけ。来れます来れます。へえ。私今これ隠してるのは生放送してるんですよ。顔が映ってよければ、あ、大丈夫ですか。ここにパソコン入れて、ここで今見てる人のコメントが出てきて、私はそれコンピューターが読み上げるのをイヤホンで聞いてるんですよ。すごいですね。ドーミーワッツの体制がない。1ヶ月いいな。会話楽しそうなので聞こえない？あ、そうか。そちらの声が入ってないのか。チョコレートとかどうです？あ、いただきます。どうぞ。ガナチョコレートか。ガラナは北海道。これ昨日なんかおばちゃんにもらったんですよ。なんか差し入れとかそう、自転車で乗ってると結構、いろんな人から差し入れとかもらいますよもらえね。ますね。あ、すみません。これが若さか。2ヶ月あれば来れる。そんなのかな。1日私5、60キロぐらいしか進んでないから。そうそう、自走で。あ、じゃあ自転車取っていいですか。どうぞ。いいよ。ちょっと放送で。こんにちは。これなんだっけ？多分東宝だ。映ってますかね？焼けてますね。ガルダじゃなくてガーナでした。あ、ダブルレバーだ。へえ。普通車といったらダブルレバーでしょおお。う。という妙なあ、車。これロードバイクってことでいいんですかね？これはスポルティーフっていう種類あ、でスポルす。ティーフ。へえ。あ、そうそう、T シャツ。あ、いや、T シャツじゃない。これはちゃんとジャージの。いえいえ、普通のドライ T シャツですよ。あ、ドジラャイージ T じゃシャなくツ。て。おお。そう、鹿児島から。ちまちまと。これは多分東宝だと思う。そうです。東宝です。おお。え、でも、そのブログとかやってるわけではなくて。やってます。あ、一や応。ってます。なんかと、プロ身といえ内向ば。けですけど。え？身内向けにやってますけど。あ、身どっち内か向けというに。と。へえ。その無事報告にもなるし。ですね。
私はあの自転車、こういう放送とか、まあ、趣味でやってるだけなんですけどね、それの、URL とか書いたのを名刺にして、よければ1枚どうぞ。ありがとうございます。それは秩父のでキャンプした時の写真です。ん、途中で引き返そうと思ったりしませんでしたかって聞かれてる。いやー、それはしますよ。あ、しますずっとします。来ちゃったんで。なるほど、しゃーない。大体来てしまったらなんとかなりますよね。うん、おお、あ、フロントバックも防水のやつ。はい、こ、あ、この間なんかむちゃくちゃな豪雨降ったの当たりましたか。あ、それギリギリ抜けました。あ、抜けた、はい、抜けたというか当たりました。あ、いいな。私は今回から初めてこのオルトリームのバッグにして、それであのこの間記録的な豪雨であの津軽半島じゃないや、あの五能線って日本海側の青森県の、はいはいはい、あそこでめちゃくちゃな雨に降られてでもさすがにこれだったら大丈夫。大丈夫です、これ噂によって川使っても大丈夫って言われて。あ、そうそう、だいたい閉めるときに中の空気が抜けないからパンパンになりますよね。なんか山登ったらあの膨らんでくるっていうし電動自転車。あ、よく考えたらこのバッグの色と、はい、その自転車の色はこれに合わせてあります。やっぱり今気がついた。まずこれありきでもう全部これですか。先にこっちがあって、はい、で自転車とバッグがあると、はい、黒と赤以外ほぼ使ってないすげえ。ヘルメットも赤と白黒。これはじゃないです。あ、それもともと。で、これから、北海道に渡るんですか。はい、大間から函館行って、はい、あ、じゃあこれからやっと北海道に上陸っていうところ。そうですね、今日の午後。ああ、いいな。で、北海道ぐるっと回ってそこからはもう飛行機で帰る。あ、飛行機で。ちょっと夏休み。ああ、でも1ヶ月以上あるんだ。いいな。よし、じゃあ私は今日恐れ山に、よっと、登ってみます。はい、頑張ってください、はい、気をつけて。じゃあ気をつけて。あ、そうだ、お名前は聞いても大丈夫ですか。はい、竹富と申します。竹富さん、はい、吉川です。はい、一応ネットではロボって言ってますけど本名と一緒に使ってます。はい、じゃあ気をつけて。はい、赤白黒、そうですね。しかしオルトリーブのもう赤黒あったんだ。パンチョイとまたか、またいたのか。おお、あれはやっとブログなんか身内向けにやってるって話だったんで公開してないんじゃないかな。で、あのキャラは天狗のやつはあれじゃないんですかね、動画の方、あ、一緒に写真 撮ってなかった。あ、人、なんだっけ、クトゥルフの動画の方で知ってるだけなんですけど、なんだっけ、元名前なんだっけ、社名丸でしたっけ、ですか、あれは。あの、六角中の、そう、竹富さんでしたね、竹富さん、竹富さん。ネタに取れなかったですね。うん。東方の命丸、あれ、サメ丸っていうんじゃないんだったかな。で、というのを今読み間違えただけかな。あの、私が動画で知ってるのはキメ丸っていうキャラクターなんですけど、それは外したやつですね、多分。でも 赤黒だったっけあのキャラクターって、知らなかった。で、あのバッグの方にもシール貼ってありましたよ、フラッシュ。うん、お、斜面丸でしたよね。ちょっとこの名前いいな。
あ、そうそう、しゃべ丸、あや、あや、ふみって書いてあやでしたよね。風間浦村桑畑温泉、ユンユン。ユンユン。なんか聞いたことあるな。なんかユンユンって電波の音じゃなかったっけ？確か電波の音ですよね。てか元ネタ知らないけど、確かそういう、要するにオタクなのか。まあそうかもしれない。まあただ何箇所あるんだ、交通マナー監視所。流れてくる。 ユンユン、日本一周が恥ずかしい、なぜ？放送禁止中に転んだって。放送中にってことですかね。いや、放送ユーユだったら、チップ別が確かユーユだったな、温泉の名前が。チップ別町。夜になると虫がわんさか、100周年なんとかって、タワーのとこの明かりに集まってくる。チップ別は鐘の鳴る町ですね。夕方6時とかになったら、やたら大きな音がして、地元の人はもうとっくに嫌になってるんじゃないかと思うぐらいの音量です。私も日本一周はしたいな。とりあえず日本一周した後も仕事が保証されていて、生活に困らないんであれば。あ、そうだ、今こう出ましたかね、さっき起動し直したけど。日本一周はしたいけど、まあ何歳になってもできるでしょう。60、70でやってる人だっているんだし。あ、OK、どうも。桑畑海岸。世界はな、分割日本一周。まあ、バラバラでは行ってますけどね。今回、青森県に来たから、よかった。やっぱ北海道かな。自分探したことないな。年金もらいながら。自転車で走ってないな、あと長崎県だったと思います。長崎は実家に帰った時にいつでも行けるかな。何の人が日本一周？行ってない場所いくらでもあります。県単位で足を踏み入れたかどうかっていうんだと、長崎県だけじゃないかな、違うかな。天然なし。今回もいいですね。雨に降られた日も結構面白かった。まあ、放送はできなかったけど面白かった。四国の何の旅？長崎よく調べてないんで分かってないんですよ。あとは自転車で走ったといっても、ちょっとかすめただけのとこも多分あるはず。町村、あれ待て、大阪は通過したっけ？大阪確かかすめてるよな。ブレーキ、下りでですね。まあ本当に坂オンリー100%坂ってわけではないでしょうけどね。そう、山海岸。あ、そうそう、島ありますね。島も行きたいな。あ、そうそう、スキューリスの話は聞いたことある。しかも雨が多いのか。今日も雨だったって歌は。あ、お遍路は新人がないからな。お、この感じまた北海道みたいだ。北海道みたいって何度も言ってるけど、今日も雨でしたか。あ、秩父ありますね。秩父は88箇所でしたっけ？うわ、
ダメ。長崎はちゃんぽんですよ。あと札幌の近くのミスマイってとこにうまいちゃんぽん屋さんがあってびっくりしたんですよ。なんか長崎から引っ越してきたご家族だったかな、あれは。定山渓温泉に向かう方向のミスマイ。サラダもいいですね。道東なんかは今でも寒いですからね。でも28度って言ってたな。そうか、タッピの、あ、行ってないです。駅は夜着いて朝出てきてしまいました。あ、トビウオですね。あ、純北海道みたい。見えますか、この中央線って書いてある矢印。雪対策の矢印だ。初めて見た。船に乗ると何のことかからんな。あの矢印だ。あ、止まってんのか。あの矢印ですよ、北海道で見る。あ、スバルの。そうですか、知らなかった。見えた。北海道の場合は路肩のところに両脇に矢印あるんですけど、ここのは中央を示してますね。あ、そう、雪で見えない時のやつ。そう、端っこじゃないんですね。初めて見た。中央線だけなんですよ、ここ。歩いたり来ない。電波悪いですね。センターライン用だ、初めて見た。そう、道路が雪で埋まっちゃうんで。神戸、私も中央線バージョンがあるの知らなかったし、北海道、あ、写真撮りました。北海道以外にあるのも知らなかった。さすがすぐ北海道の場所。行きにくい。あー、なるほど、確かに。三車線除雪すると、あー、今確かに三車線になってますね。なんでだ。なんかも、あ、そうなんですか。うん、交通量すると、いや、矢印までじゃなくて、単にあの路面が白くなって線が見えなくなるからですね。あと、あ、矢印が、あ、どんなの、函館あたりで鉛がある人って、ていうかそもそも人と話してないか、あの時は。うん、資材が、それもありますよね。うわー、向かい風。温泉、有名な温泉あるんでしたっけ。こっち側には何があるんだったっけ。あ、鉛、あー、それ便利、なるほど。いや、あ、福島、あと確か、紀伊半島からも十津川村っていうところからも、あの、なんか災害があった時に北海道に移民した人たちがいて、それなんか新十津川村っていうところがあるみたいですね。あ、動き出した。十
川村は紀伊半島の真ん中あたりです。あ、ジェシーさん、おはようございます。下北弁、津軽と違うのか。あ、そう、トンデン兵。あ、そうなんだ。これは、大間と函館の間というか、今見てる方向は何もない方向じゃないかな。そうなん、かわいい景色。もうこの辺り本当に海と崖だけですね。海と山。これ花なんでしたっけ。ん、左が津軽半島、右が下北半島ですね。こうやって、あ、そんな届くんだっけ。畑みたいな、あれ花なんですか。よっと、ん、ふう、あれは警報器になったら避難、その時どう動く。これはなんですか。何これ、その時どう動くとは何ですか。県南部弁、どこの南部ですかね。北海道。前稚内でライダーハウスやってたおっちゃんはかなりなまってたけど、どこの方言だったんだろうな、あれ。でも確か子供の頃からずっと稚内のあたりで漁してたって言ってたから、まあ子供は漁しないか、住んでたって言ってたから、あれは稚内の方言だったのかな。南部弁。あ、日本一周、いや、参考になるかな。私のこの内容で日本一周してたら金が足んなくなると思いますね。2日おきに宿泊まって、まあ野宿はごめんない、はあ、弱小大名。うん、東京のプレハブの、そう、ライダーチャリダー共和国っていうところ、そこに行ったらまずおっちゃんが真ん中で昼寝してて、何事かと思ったらその人がオーナーさんで、しかも今から買い物行ってくるから、あの留守番して誰が来たらあの入れとけって言われて、なんか管理人されてしまって、あれは結構面白かったです。で、連泊しているチャリダーの人が、カニ工場で働いてて、その日はカニを現物で持って帰ってきて、みんなでカニ食いました。カニ加工場でバイトしてたんですよ。あれ、造船所なんですか、漁師じゃなくて。で、ガラス製の、あの浮きに交通安全のをマジックで書いて作ってくれるんですよね、お守りを。カニ、で五円玉出せって言われて、それをあのお守りつけるんですけどね、すいません50円しかないですって言ったら、じゃあ50倍安全だって言われたんですけどね、いや、五円玉と比べると50円は10倍の安全ですっていうふうに思わず言いそうになりました。
あとむちゃくちゃ口が悪い人なんですよね。やたら汚い言葉を使うけどみんなから慕われてる人。あ、福井さんいらっしゃいませ。芝居ですよね。険悪な、そう、危ない危ない。あ、おはようございます。出たかも。悪い。あ、電波良くなってきました。見せないですね。うん、交通量あるから。あ、神秘がてな。あの、チンじゃなくてツインって言ってますよね、あの人。この腐れツインピーガーって言ってましたね。あ、恐れ山はどうかな、ちょっとわかんないです、調べてない。トンネルないですね、確かに。海沿いなのに、山際なのに。この辺は漁業がメインじゃないのかな。そう、ツイン。小さい女の子。あ、で、恐れた、電波ない。でも携帯とかが使えないというか、あえてそこにあの中継基地作らないとかいう話はそあるかもしれないな。一人、ああ。お、職員さんいらっしゃいませ。もうすぐ海峡いさりび公園ってところ。下フローフィッシングポート。ん？あ、通信はですね、イカサマレース場。イカサマレース場って書いてあった今。うん。正確。元祖イカサマレース場。下フロー温泉郷観光案内所。なんですかね、あのイカのレースやるんですかね。そう、下風呂温泉、それじゃん前後。そうそう、あと、うん、車通り。ちょっと待って、イカ様のことをウクサ様って読むな、読み上げは。おお、右行ったら下風呂温泉。タコ様、テレビで、やっぱイカなんですね。あれは何？イカタコじゃんけん。あれもしかして駅？あれ？これ線路ある？もう。いや、あれ？これは、あれは、あれは鉄道じゃないのかな。鉄道にしか見えないけど。あれ、これ地図だと鉄道あります。負けたいか、負けなくても刺身になるんじゃないかな。あれなんだ、塩辛。え、神社ですか、あれ。なんか高架橋みたいになってますよ。ばっちゃんち。あ、ダメだ、全然情報ないな。なんなんですかね、道路。単なる遊歩道みたいなもんかな。いや、あれはですね、通路なんですよ。少なくとも線路か通路か。風間る配線。あ、もしかして配線跡ですか、あれ。でも配線跡で高架橋とか残すかな。高架橋と高架線路。ないですよね。
気になる。いや、字にはならないと思いますよ。肛門は直接圧迫されてないし、そもそも圧迫されたぐらいで字にならないでしょ。水道橋、行ってみるって言ってもなんか道がなさそうなんですよね。あ、レース場。ちょっと向こうの道に入ってみるかな。けちゃな、下品だな。この放送に下品な男は必要ない。似て言うんだったっけ、なんだったっけ。あのデスラー様は何て言うんでしたっけ。体の歪みっていうのもなんかあまりにも一般的に使われてて、本当にそんな全部体の歪みなのかなって思っちゃうんですけど、どうなんですかね。 100% それだけじゃないですよね。そうですら、31度、年も暑いですね。よいしょよいしょ。今度なんで、どうなってんの。あ、さすがミラスに。あ、鉄道厚木って書いてある。やっぱり廃線跡か。ちょっと海に行こう。そうか、ははストーンと。今下風呂温泉郷。ハロー。温泉街ですね。ケイツズジ、おはようございます。おしゆ、温泉の香りがします、します。あれ、どこだ。上か。公民館、これお風呂やってるんですかね。フロア、ちょっと今入ったら、あ、不要だか、覚えとこう。あ、鉄道足をこっちって書いてある。下品なとこは不要だ。といって N 字に入れたりするとかっこいいですよね。入り口。公民館。あ、公民館というか地域の催し物。おお、いいですね。本当にここだけなんだ、鉄道の。で、向こうに行ってしまうと階段で降りなきゃいけないから戻ってこないといけない。幻の大間鉄道って書いてある。幻の大間鉄道ってことは実現しなかった線路。あ、露天風呂。向こうは漁港ですね。トゲトゲの、そうそう。持ちやすいのか、あれ、トゲトゲの。マジ。うわ、すごい匂いがした、今。ここか。一応、あの線路っぽいっていうのは合ってた。大港線の途中駅である下北駅からの本州最高の予定線 50km として挙げられたのが大間鉄道の始まりとなった。で、工事が続けられた。完成が急がれることとなった。桑畑までの 16km の基礎工事が完成した昭和18年2月、突如として工事が中止となり、数十年の間放置されたまま現在に至っている。なぜ中止されたかって書いてないですね。この選挙、まあまだ今日平日ですからね。連休は明日からなんで。高架橋、高架線かな。よいしょ。なんか基礎工事までしかできなかった、やれなかったみたいですね。いや、戦争の後になんか急がれる、あの建設が急がれることになったって書いてあったみたいですけどね。美足。私は風先生がたくさんついた足ですよ。
足、あ、今のところ足湯って書いてありましたね、そういや。しかし、あの自転車乗ってると足乾かさなきゃいけないのがめんどくさくて、ここから階段ですね。おっと、栗のイガが落ちてる。いやー、特に理由書いてないんですよね。うん、廃線じゃなくて 未開通線。栗拾い。これ本当に足湯は、あ、本当に足湯ある。疲労回復、うん。南部線、硫黄の匂いすごい、すごいですね、ここの硫黄。すんごく足の匂い、あ、足の匂いじゃないよなんだ足の匂いって。じゃあちょっと仕方がないな。あ、じゃあちょっと先にタオル持ってパスタ、ここでは入れられない。よいしょ、固くしてますね。あれ、あ、そうか、タオル反対側だ。よいしょ、ここに入ったら、うん、全部脱がないですから、気のとこ不要だ。ストーン。京都から東京、私だったら何日かけるかな。人によっちゃ1日ですよ。1日というか24時間かな。ちょっと待った、肩まで難しいな、体を圧縮しないと。わあ、そう、予定線のまま終わってしまった線路に温泉、足湯よっと。さて、こんなヘルメットしたまま入るのもちょっとあれなんだけどな、開放感がないんだけど2日、青函トンネルが、ああ、なるほど、よし、じゃあ入ってみるかって。なんか暑そうですよ。結構暑い。あっち。下風呂温泉の足湯に今から浸かろうってとこですけど、暑いよ。あっち。あっち。ああ、ちょっとなんとかつけたり上げたりしながら慣らしていきます。あーち、あーち、これ5分とか入っとったら、思わず方言が入ってたらかなり汗かきますよ。源泉足湯、一応このぐるーっと回ってここから出ていくから、ここが一番ぬるまってるはずなんですけどね。景色いいですね、ただ暑い。あーち、あーち、あっち。あ、今結局つけっぱなしできないんで交互につけてます。ビアンキ、かけ流しどうなんですかね。硫黄の匂いがすごいです、だから多分元のやつだと思いますけどね。お、あ、なんて言ってるか分かんなかった。電車が来る、あー、なるほどね。今注意報言ってました。うん、大事、冷たいお茶でも飲んで。熱い足に使いながら冷たいお茶飲んで、この景色、まあ、この景色ってなんか自然の景色じゃないけども、
見晴らしいですよね。そういう夜は野宿と宿半々です。充電するために主に充電するために1日おきに宿泊まってます。やった。さてじゃあ足拭いて学校らしい。そうですか。小学校だったら大体どこでもあるはずですけどね。マックがあればね。磨きチャリできたとは言えないな。新幹線で能代まで来てから海沿いにずっと来てます。ふう。雑菌、音声成分で雑菌があって逆じゃないですか。ふう。とりあえず足に浸かりました。でも結構暑いよ。やった。しかもこれ間違って靴下をポチャンとか やろうもんなら、あ靴下に張り付いてるこれは虫か。虫が入ったまま履いてしまって そのまま虫が絶命して乾いちゃった系ですか。ってことは靴の中もなんか今虫の残骸があるのかな。これ右か左かどっちだったんだ。よいしょ。まで。うん。変な靴が置いてある。寝落ち。ん？あ、止まったのか。電波悪かったんですね。よっと。寝落ち、いやいや。見えた。よいしょ。今戻ってますよね。あーこっちだ。虫が入ってたのこっちだ。動いた。よし。ですね、今ちょっと靴下に虫の残骸が張り付いてたので多分靴の中も、なんか潰れてるな。しかもいつものか分かんないこれ。よっと。うん、まあ乾いてたから取れたな。昨日の夜かなこれは。あとなんか電波当てしませんね。また切れた。よっと。ふう。本当にこの調子で恐れ山登れるかな。場合はちゃんとついて更新延長できてるのか水洗わないと。そうですか。逆になんか硫黄成分によって匂いが抑えられそうな気がしますけどね。あ、一応来てますかね。フナムシやか。よっと。うん、カエル。なんか電波が弱いのかな。なのかさっきまで良かったのに。よいしょ、うん、ふうふ。さてと、まだ 80m のトゲも越えてないな。びっくりしないですか。よいしょ。移動します。鶏肉もものすごく変な匂いになってなければ。移動しますと、
よいしょ。カチカチ。あ。うん。てます。改めて写真撮って、よし、なんだろう、規制かな。あ、そうだ、GoPro は充電できてるな。あ、充電じゃない、録画できてるな。うん、寝てない、寝てない。移動先？あ、その移動じゃないです。はあ、ふうふと枠じゃないです。場所です。それしてもこの温泉郷ってずいぶん狭い範囲ありますね。下ってます。温泉上がりました。どうなったんですかね。規制かもしれない。おお、早い早い早い。あんな飛ばしてると思わなかった。危ない危ない。今のまた良かったですね。三橋祭りは10月か。にしても全くスピードを落とさずにクラクション鳴らしてくるとは。なってねー。マナスラインを走ってます。にしてもおかしいな、こんなに繋がらないのは。バッテリー切れではないです。お、ツール再立ち上げしてみようかな。下品な男は不要。あ、うん、うん、本当に全く来ないな。
そう、できるとこまでです。なんかおかしいなこれは。じゃあ、そもそも映像来てないじゃないかこれ。なんかツルがおかしいなこれ。ツルサイキドースモースト。